と家でボールは変わるよって言ったらもうほぼ終わりじゃん。すごいすごい。ねえ、結構時間ギリギリかなと思った。おお、ありがとう。あれちょっと助かる。ちょっと燃えてないこれ。燃えてない。燃えてない。ありがとうありがとう。漏れてて。じゃない。ありがとう。なくしちゃってさ、そう腰にこうやってかけといたのを、多分こう膝が引っかかったんでね、抜けちゃうっていう。うわ、ないと思った。でも6000円、7000円する。これでよかった。孫なきこと。誰が見つけてくれた？ありがとうございます。あなたの落とした女は。あれはあの話本当だったんだ。実話だったんだ。全然ありえる。ああ、また疲れたんだ。意外に引っかからない。左に。いや、本当すごいわ。あ、いいことありましたね。私も単語は。すごい、驚いてる。この。なんだ、ここであれか、音を売るのか。焚き火会とは実はユージに交代するよって大豆の片付けお願いねって言いました。
そう絶対